ウイグル人の民族運動において信仰って一体どんな役割を果たすべきなんでしょうか。今回はですね、このテーマについてもしかしたら皆さんの直感をちょっと裏切るかもしれない、そんな力強い主張を一緒に見ていきたいと思います。宗教的な話って自由を求める戦いの中ではぶっちゃけ邪魔なんでしょうか。これ多くの活動家が直面するまさに革新の問いなんですよね。民族解放っていう大きな目標があるのに、信仰の話で揉めてるのは時間の無駄なのか、それとももしかしたら僕たちがまだ気づいていないだけで、実はものすごい武器になる可能性だってあるんでしょうか。さて、ここからが本題です。ウイグル人のコミュニティの中にはもう長年ずっとある緊張関係があると言われているんです。それは何かというと、昔の英雄たちみたいに今はとにかく民族解放に集中すべきだっていう考え方と、何よりもまず宗教的な純粋性を守ることこそが大事だっていう考え方、この2つの間でずっと揺れ動いてきたという根深い問いなんですね。まあ確かにそうですよね。アブドゥ・ハリグ・ウイグルとかアフメト・ジャン・カサミみたいな歴史的な革命家を見れば、今は民族の存続が第一だ、宗教の話は後回しだって考えるのはすごく合理的ですし、説得力がありますよね。ところがです。今回の分析の元になった話では、ここで全く新しい視点を投げかけるんです。問題は信仰そのものじゃないんだと。問題なのは人々が信じてるその信仰の質なんだって言うんですよ。これ一体どういうことなんでしょうか。ここで彼の議論の鍵になるすごく大事な言葉が出てきます。それがブズク・エティカド。日本語に訳すとズバリ腐敗した信仰ですね。彼によれば、これは聖典っていう本来の源から離れてしまって、地域の伝統とか時には迷信みたいなものとごちゃ混ぜになっちゃった、いわば中身が空っぽになった信仰の状態を指す言葉なんだそうです。このスライドを見ると彼の主張がすごくクリアになりますよね。左側の腐敗した信仰、これは仲間内で争いを起こして歴史的な失敗を繰り返す原因になってしまう。一方で右側のクルアンに基づく信仰、これは人々を一つにして解放への力になる。つまり彼が言いたいのは、信仰を捨てろってことじゃなくて、そのピュアな原点に立ち返ることこそが何より重要なんだっていうことなんですね。じゃあこの主張ってただの理屈なんでしょうか。そんなことはありません。彼は具体的な歴史の悲劇を動かぬ証拠として挙げるんです。まずはある尊敬された革命家を襲ったあまりにも痛ましい運命から見ていきましょう。民族覚醒の英雄アブドゥ・ハリク・ウイグル、彼はまさに希望の星でした。でも革命の熱がどんどん高まっていく中で、彼は突然民衆の支持を失ってしまうんです。なぜか。その原因はね、外部の敵じゃなかったんですよ。攻撃は彼が命を懸けて守ろうとした民衆のまさにその内側からやってきたんです。ここで一番恐ろしいのは、英雄を殺した武器が銃でも剣でもなかったってことなんです。カーフィル、つまり不信心者。たったこの一言のレッテルが彼を死に追いやった。話し手によれば、これこそがあの腐敗した信仰が同胞に牙を吐いて革命を内側からぶっ壊した決定的な瞬間だったというわけです。そしてこの悲劇は一度きりじゃなかったんです。この失敗のパターンはまるで悪夢のように、およそ10年後また繰り返されてしまうことになります。それが第二次東トルキスタン共和国のケースです。アフメトジャン・カスミが率いたこの革命も、ものすごく大きな希望の中で始まったんです。でもまたしてもなんです。話し手が指摘するように、その運命もまるで何かの見えない手によって内側からじわじわと植譲されていきました。見てください、これ。今回も使われたのはやっぱり巧妙なレッテル貼りだったんです。あいつらは共産主義者だ。神を信じない連中だ。本物の革命なんかじゃない。一見するとこれって政治的な批判に聞こえますよね。でもその裏には人々の信仰心に巧みにつけ込んで疑いを植え付け、民族をバラバラにしようっていう本当にずる賢い意図が隠されていたんです。そしてその結果はもう壊滅的でした。本来一つになるべき民族が根も葉もない噂で引き裂かれて、革命はどんどん力を失っていく。ここでもまた誤った信念、つまり話し手の言うあの腐敗した信仰が解放への道を阻む一番大きな壁になってしまったというわけです。さて、ここまで2つの痛ましい歴史を見てきました。じゃあ僕たちはここから何を学ぶべきなんでしょうか。
ここから話は現代へと移って、いよいよ話し手が示す解決策、その核心に迫っていきます。彼の主張はすごくシンプルです。なぜ仲間同士で争ってしまうのか。その答えは、腐敗した信仰が僕たちの目を曇らせ、本当に戦うべき敵を見えなくさせてしまうから。そして、その代わりに、すぐ隣にいるはずの仲間を、あいつが敵だ、と、偽りの敵に仕立て上げてしまうからだ、と彼は言うんです。例えばですよ、ヒゲの長さがどうだとか、誰が本物のイスラム教とか、そんな終わりのない言い争い。これって民族が生きるか死ぬかっていう、もっとずっと大きな問題から目をそらせるための巧妙な罠なんだと。まさに腐敗した信仰が仕掛けた罠なんだと彼は断言するんです。じゃあ、どうすればこの内部対立の負の連鎖を断ち切れるのか。その答えは驚くほど明確でした。それは、聖典であるクルアーンに立ち返ること。そこには戦うべき敵はただ一つしか書かれていない。だからそこに集中すれば、仲間のうちで揉めてる暇なんてないことに気づくはずだ、と、そういうことなんです。さあ、いよいよ彼の議論もクライマックスです。これまで、まるで水と油のように対立するものだと思われてきた、信仰と民族闘争。この2つが、ここで一つになります。究極の目的に向かって、完全に一つに統合されていくんです。このステップを見てください。まず第一に故郷を解放すること。これは単なる政治活動じゃない。神への信仰を示す最も重要な実践になる。そして第二に、そうなると、国の独立を勝ち取るっていう国家的義務と、信仰を守る宗教的義務は完全にイコールで結ばれる。そした最後には、この2つは全く同じ一つの目標になる。これが彼がたどり着いた結論なんです。そしてこれがこの分析の最終的な、そして最も力強いメッセージです。故郷のための戦いは最高形態の崇拝である。どうですか、この言葉。戦いは崇拝である。これはもう闘争の意味そのものを根底から変えてしまう、とんでもなくパワフルな言葉ですよね。宗教と国家、この2つの義務の間にあった分厚い壁がこの一言で完全に取り払われるんです。さて、この分析の締めくくりに最後にこの問いを皆さんと一緒に考えてみたいと思います。もし人々を一つにする力が原点に立ち返った純粋な信仰にないんだとしたら、じゃあ一体何がその代わりになれるんでしょうか。これってもうウイグル人の人たちだけの問題じゃないですよね。あらゆる場所で自由を求めて戦う僕たち一人一人に投げかけられたすごく普遍的な問いなのかもしれません。